はい、どうもゴリスポです、今日は5月の5日、時間朝8時ですね、ホテルティアラっていうところに来てます、福山市のラブホですね。はい、ホテルティアラ、料金は平日3時間で2900円って形ですね。休憩時間は土日は、3300円と、フリータイム、3400円、最大19時間、土日は最大17時間で3400円、同じですね。はい、平日の宿泊は4800円、土日は6500円って形です。ただ今はゴールデンウィークです。ゴールデンウィーク中は、プラス1000円お支払いする形になります。これはおばちゃんですね。ここのおばちゃんが朝来て1000円くださいって形でも、事前に昨日4000円渡してあります。4000円じゃない、5000円。だから今日朝4000円逆にキャッシュバックみたいになります。必ず電話してくださいって出る前にって形になりました。で、あとはワインですね。これはローソンの売上ナンバーワンっていうやつ。カーサ、何でしたっけ？ちょっと待ってくださいね。カーサ、スベルカソー、シャルドネ。これ白ワインですね。ローソン売上ナンバーワンっていうやつで、すごい自分好きです。これ600円ぐらいですかね。ローソン売上ナンバーワンっていうのもすごくわかります。もう自分はもう何本飲んだかわかりませんね、過去。テレビはパナソニック製のかなり大きなやつです。はい。あとはなんか北斗の拳のパチスロとかあるけど、全然自分興味ないんで、ベッドはこんな感じですね。はい。基本的には生活空間とかのが安いんですけど、ただラブホだと、誰もこう、邪魔するものがないんで、すごい回復しますね。そして、まあ、値段で言えば生活空間みたいなところがよほど安いんですけど、いびきかく方とかね、ああいう、こう、で起こされちゃうと、次の日、辛いんで、自分は、ちょっとラブホを使ってます。洗面台こんな感じです。はい。綺麗ですね。はい。朝シャワー浴びたんでちょっと濡れてますけど、バスルームこんな感じ、そして、トイレはこんな感じと。はい。まだ使ってないですね、自分は。このホテルは源助のおピンピンに毛が入る前から、もう本当にずっと前から、建てられてるラブホみたいですけど、まあ何度かね、リニューアルというか、こう外装綺麗にして、綺麗ですね。綺麗なホテルですね。本当に綺麗なホテルに比べりゃ、それはもうどうしても作りがもう昭和の時代からのあれは隠せないですけど、何ら不満はありませんでした。むしろ部屋空いててよかったなって。やっぱ旅で相当このパワー使いますからね。はい。そんな感じで、まあ、一応源助の依頼があったんで、ティアラの中撮ってくださいっていうんで、こんな感じになってます。はい。今日も頑張って、バイクに乗りたいと思います。失礼いたします。はい。ちょっと一つ気になるものがあったんでね、ここのティアラでご自由にどうぞってお菓子があるんですけど、その中になんかこうおっぱいみたいなのがあります。これちょっと食べてみて、ここ出ようと思います。はーい。本当にお世話になりました。はい。もう入ってるよ。あとは適当なとこ切ってっちゃね。源助、じゃあまた8月に必ず行きます。はい、はい、ぜひとも。はい、お金いっぱい貯めて。はい、お金いっぱい貯めていきます。、はい、そんじゃバイバイ。はい、どうもゴリスポです。今日は5月の6日、11時10分、日本坂に来てます。いろいろハプニングがありましたが、大丈夫です。もうここまで来たらもう家に帰ったような感じですね。もうあの旅の距離考えれば、もうちょっとで静岡入ります。そして K2 さんではございません。はい、そんな感じで、あとは家に帰ったら源助にメールするだけです。はい、奥隊長の CB。 はい、失礼します。はい、圏央道厚木
ドカッピ見つけました。ドカッピちゃん美しいです。綺麗ですね。でも自分のロードスターが一番かっこいいと思います。